どうも、ババアです。この映像は金曜の夕方の台風が通り過ぎたけど余波が残る変わり場です。川の水量もまだ多かったんですけどね、翌土曜日、台風が嘘だったみたいな快晴です。この日はね、気温も高めの予報が出てたので熱中症にはご注意ですね。雑草も風でちょっとなぎ倒されてますね。川の砂地のレイアウトがまた変わりました。穏やかだったね、砂地の斜傾がなんか急斜面になってました。水中の石の苔とかが洪水で現れたようでね、水がとても澄んでます。空気中の埃が雨で落とされたのかね、景色もとてもクリアに見えます。川底の石のレイアウトも結構変わってるな。ビワの葉っぱはすくすくと増殖中。ビワのね、2年ものの葉っぱを粉末にして飲むと血糖値を抑えてくれる効果があるのでとても重宝してます。スナイパーが狙ってますよ。Kakuleluki 9. Kishoy wa nani ali. Yochi sha. Wudo Shizigit Kusa. Mada one woni shitend. Yada asashini konedeo. Mazali chaloko time nenda kala. コンさんの尻尾に夢中みたい。Nani anugoki. Kue chigi talo. Kusa shippo attack. 技名に悪口が入ってますよ。Kusai shipoya. Waichan Namadamaya. Yochino hanamogate hen. Bulewo bogandi coating shisalu weni. チョロコさんもドン引き。Yochi nanya tsukale tawa. Teshitani memo lilite neo kena. アカニャーさんとニョローさん。Shikali mi hado kia. 風格出てきたな。ヨシヒコはいつになったら女の子らしくなるんでしょうね。これも多様性の時代ですかね。本日のランチはミートボールパスタを作ろうと思います。本日の生地は米ぬか 20%、加水率 55% です。生地の材料は概要欄にも書いておきます。このチャンネルでは米ぬかを使った低糖質な料理をご紹介しています。糖質制限をされている方のご参考になればと日々レシピを考えています。よろしければいいねボタンとチャンネル登録、ベルマーク登録をよろしくお願いします。今朝ね、このメランジュールロボさんでこねてたらオーバーヒートみたいになったのかね。機械が途中で止まって壊れたのかと思ってドキドキしました。10分ぐらいしたら動き出したのでね、ちょっとほっとしましたけど、発作をめでながら生地を寝かせている間に買い物へ。今回のメインメニューはミートボールパスタですが、サブメニューはこのじゃがいもを使ってオープンコロッケを作ろうと思います。オープンヨシヒコ。ミートボールパスタ用にね、ひき肉のミートボールのあんをたくさん作るので、こっちのコロッケの方にもね、ひき肉を混ぜて使い回しをしようかなと思ってこのサイドメニューに決めました。今私使い前足って言いましたね。使い回しです。じゃがいもは皮を剥いてレンチンして時短。メイクインは皮が剥きやすくていいですね。ババアは圧倒的メイクイン派です。玉ねぎが安かったので買ったんですけど、微妙に中身が腐ってますね。しっかりと取り除いて何事もなかったかのように使ってやろうと思います。今日こそはね、頑張ってみじん切りを細かくしようと思ったんですけど、途中でね、もう目が開けられないぐらいに痛がゆくなってきて、もう本当に目玉をほじくり出して裏側洗いたいぐらい痒くなってきて、結局ね、今日も超粗みじん切りとなってしまいました。フードプロセッサーがあるからね、それですればいい話なんですけどね、どうしてもね、ちょっと洗うのが面倒くさくて、労力よりもね、目玉を犠牲にしてしまう節があります。このナスビもミートボールの中に入れてやろうかなと思います。ナスビが入るとね、なんか旨味を閉じ込めるような気がして、ミートボールにも深みが出てね、結構好きなんですよね。こちらも粗みじん切り。目が痛くなくても粗みじん切り。まあね、面倒くさいだけなんですけどね。
そして本日は割引ではなかったひき肉、割引じゃない肉を買うとなんだか損した気分になるのはね、なんでなんでしょうね。生姜にんにくオイルをたらり、そして卵を1つ。ひき肉めっちゃ凍ってますやん。スプーンでガッシガシにしてやりました。こちらはしっかりと揉み込んでやります。玉ねぎのサイズが大きすぎてあまりよく混ざらないですけどね、見なかったことにしましょう。レンチンされしじゃがいもを潰していきます。電子レンジで700ワットで15分ぐらい加熱しました。このじゃがいもも粗めに潰してやりましょう。今日のババアは荒々しいババアです。ひき肉あんの半分を使ってミートボールを作ります。手を汚したくないのでね、なんとかこのビニール袋で丸めようとしてるんですけど、意外といけるもんですね。ちょっと一つがでかい気がしますけど、まあこんなもんでしょう。この小さいナイロン袋の中にね、両手を突っ込んで無理やり丸めてますけど、焼く時にね、結局丸め直したんで、素手で丸めるのと労力はあんまり変わらなかった気がします。この時のババアはね、時短できてるって信じてて、ちょっと得意げになってる状態ですね。フライパンに油をひいて、素手で丸め直したミートボールを焼いていきます。なんて無駄の多い我が人生だろうか。しかもね、ちょっとつなぎが足りなくて、焼いているうちにボロボロと玉ねぎがこぼれ落ちてきました。まあ玉ねぎがでかすぎるんでしょうね。いつか玉ねぎを細かくみじん切りできる大人になりたいものですね。ミートボールは一旦お皿に上げておきます。そうしたらこの同じフライパンでコロッケ用のひき肉を炒めていきます。ミートボールもコロッケの具材もね、もう一回火を通すので、この段階では完全に火が通ってなくても大丈夫です。そうしたらオープンコロッケを作っていきましょう。まずはこの潰したじゃがいも、この中に豆乳を入れて柔らかくしておきます。バターを入れようと思ったけど切るのがめんどくさかったのでマヨネーズ、そして合法パウダー。マヨネーズってね、意外とバターの代わりに隠し味的な感じで使えるんですよね。そして炒めたひき肉のあんをどっさりと入れてやります。しっかりと混ぜ合わせたら耐熱皿の中に入れて平らに伸ばしていきます。ちょっとカロリー足しとくかな。でもちょっと控えめにしとこう。そうしたらこの上にパン粉を振りまきます。この全体をうっすらと覆いかぶせるぐらいにね、パン粉を振りまいてやります。本当はこの上に油を振るんですけど忘れました。まあね、ヘルシー仕上げということでいいでしょう。そしたらこちらをオーブンで焼いていきます。250度の上下ヒーターで20分ほど焼きました。フライパンは洗わずに使い回す派。こちらでミートソースのようなものを作ります。相変わらずね、トマト成分をケチャップで代用してますけど、トマト缶を買い忘れました。どんだけ忘れれば気が済むんだって話ですけどね。ケチャップと塩と醤油と生姜にんにくオイル、もちろん最初に合法パウダーも入れてます。そして先ほど焼いたミートボールを戻します。このトマトソースの中でしっかりとミートボールを煮込んで、崩れやすかったミートボールを固めていこうと思います。それでは煮込んでいる間にパスタ作り。朝からしっかりと寝かせてあるのでね、硬いけどしっとりとした肌触りの生地が出来上がってます。米ぬかを 20% も入れているので相変わらず抹茶っちゃですけどね。この米ぬかのおかげで血糖値コントロール勢のババアも安心してパスタを食べられます。スペースが狭いので生地は4等分にして伸ばしていこうと思います。手粉をしっかりと振って面同士がくっつかないように頑張って薄く伸ばしていきます。
米ぬか入りで 55% の水分の生地はとても手触りがいいです。それでは腕に乳酸をためながら頑張って伸ばしていきましょう。そういえば今更なんですけど、今回の動画の冒頭がちょっと変わったんじゃないかと思うんですけど、皆さんお気づきでしょうか。オープニングをね、極力短くしようと思いまして、ババアの余計な無駄話もね、削りに削って喋る猫たちの動画を1分20秒ぐらいからスタートさせてみました。なんかね、YouTube の動画は出だしの15秒で決まるとかいうね、お話をよく聞くので、そういうのがね、全て取り入れていくタイプなので、今回はこんな感じにマイナーチェンジをしましたけど、多分これからもどんどんね、動画の様相が変わってくることもあるかと思いますけど、どうか皆さんよろしくお願いします。頑張って細く細く意識しながら麺をカットしているババアです。でもね、ババアは視力が悪いからオープンコロッケできましたね。その視力が悪いからこの麺のどこをカットしてるのかよく見えてない状態でカットしてるのでね、だいたいいつも麺の太さがまちまちになってしまいます。カットした麺を一気にほぐせるこの畳み方便利です。カットした麺もね、くっつかないように小麦粉をまぶしておきましょう。サイズはバラバラだけど、まあまあいい仕上がりかな。それではこちらを量産していきましょう。米ぬか入りのこの茶色い麺はね、気分的にはそば打ちをしてる気分なんですけど、今年の年末はこれをそばと言い張って米ぬか麺で作ろうかな。ということで、どこの家にもあるこの大鍋で茹でていきます。500g ものね、麺をいっぺんに茹でるとしたら、もうこの大鍋しか勝たんって感じですね。一家に一台この大鍋おすすめです。15分ほどしっかりと茹でました。お湯を切った麺をボウルの中に移してオイルと合法パウダーをまぶしておきましょう。これをしておくとね、麺が乾燥しないので少しの間保存ができます。グツテロ。それでは盛り付けていきましょう。旦那の器は相変わらず丼のふりをしたボウルです。その上にミートボール入りトマトソースをぶっかけます。ミートボールもね、なんとか形が崩れることもなく、しっかりとした固形を保ってくれました。麺の半分は旦那のおやつ用に残しておきます。粉チーズとパセリを振ったら完成です。旦那の丼重いな。超適当に作ったサラダ。今回はトマトが手に入らなかったので、赤ピーマンを甘酢につけてみました。オープンコロッケもね、結構前に完成してたので、今から上にトッピングをしちゃいましょう。コロッケといえばね、ウスターソースですよね。私は圧倒的ウスターソース派なんですかね。旦那はね、中濃ソースとか豚骨ソースとかね、お好みソースの方が好きみたいです。マヨニョロとパセリでこちらも完成。ミートボールパスタとオープンコロッケが完成。やっぱね、麺から作ると工程が忙しくて若干品数が減りますね。それではいただきましょう。最近このアサヒのノンアルがすごく美味しくなった気がするんですけど、気のせいですかね。昔はちょっと苦みが強くて苦手だったんですけどね、ここ最近はものすごく美味しく感じるのは、味が変わったのかババアの味覚が変わったのか、どっちなんでしょう。雑なサラダでベジファーストをしてから手打ちのパスタをいただきましょう。手打ちのパスタはね、もう過去に何度も作ったので美味しいということは分かってるんですけど、問題はね、麺の太さですよね。今回は頑張って生地も薄く伸ばしたし、見えないババアの視力で限界ギリギリまで細く切ったつもりなので、いつもよりもね、パスタっぽくできたんじゃないかなと思います。
目がね見えてない分細く切ろうと意識しすぎて時々そうめんみたいに細い麺も現れましたけど、まあこれはね見なかったことにしましょう。そしてこのオープンコロッケ、なんか久しぶりに作った気がしますけど、相変わらず手軽で美味しいですね。これでね焼く前にパン粉に油をちゃんと染みらせてやればもっと美味しかったんでしょうけどね。今回はね何かしら忘れ物の多い回でしたね。年齢的にもう始まったのかなってちょっとね思ったりもしますけど、糖質制限メニューをいろいろと頭で考えてね、脳みそを休憩させないように鍛えていこうかと思います。なんかね旦那氏このオープンコロッケが美味しかったらしくて、半分ぐらい夜食に回してました。美味しかったです。さよなら。